去に私やったことあって、もしその時に見てってくださった方はごめんなさいなんですけど、すでにその時に見てた方はごめんなさい。面白そう、本当いっぱいあります。ちょっと待ってくださいね。これでこの私、そう、振り返り、ちょっとあの本当にあの、ちょっと待ってね、これで自分の名前を入れて自分のルーム出すね。これだ、できた。初めて見る、ありがとう、よかった。あ、それよ、よかった。なのでそれをねやりたいと思います。プッチョあります。こんばんは、楽しみ。やった、お風呂入った、入りました。お風呂入ったんですけど服着ました、ちゃんとした。こんばんは、いつもと違う、本当ですか。緑です、こんばんは。これね、なんか襟が出てるんですよ。このこれ今度お話し合いできてもいいですか。もうここで来ちゃったんですけど、なんかセーターに襟がついてる、袖の柄の強さ。こんばんは、こんばんは。じゃあそろそろ始めましょうか。早い。なんかもう何から紹介したらいいか分かんなくて、どうしようかな、何から紹介しよう。かおりん、緑の服珍しい、そうかもしれない、そうかも。じゃあちょっとおしゃべりして紹介しよう。これでかいんですよね、なんかでかくて。これこんばんは、え、何するん、グッズ紹介、イエーイ。かっこ昔のなんか生写真とかもめっちゃあって頑張って集めてたんですけど、めっちゃこれに入って大量にあるんですけど、うわ、なんか昔のすぎてさ、なんか輪ゴム溶けてるんだけど、輪ゴム溶けてるんだけど。生写真は AKB のと乃木坂さんのがあります。やばい、お、やばいやばい、生写真に、やばいやばい、輪ゴムがくっついてる、やばい。乃木坂さんのグッズに、これ見て、七瀬丸さんの輪ゴム。これはちょっとごめんなさい。で、もう前までなんかちゃんとね生写真ケースに入れてたんですけど、もう入れてなくて、やばいやばい、これ本当にやばい。これ前田敦子さんの、乃木坂さんは七瀬丸さんです。これは AK、 こっちが AKB です。そう、前しか向かねえの善悪参加券出てきた。まあええし、これいけなかったんですよ確か。そう、今雑に入れてます。当時はちゃんと生写真入れに入れてたんですけど、これ見せていいんだよね、大丈夫なのかな、卒業されてる先輩とかって見せない方がいいのかな。そう、生写真は乃木坂さんもあるし AKB もどっちもあります。引退されてなかったら見せてもいいのかな、どうなんだろう、どう思いますか、大丈夫か。これ川栄さん、ちょっとなんか綺麗にやってないんですよ。なんかこれ川栄さんです。私この衣装を着た川栄さんが大好きで、これこの衣装の川栄さんがめっちゃ好き、めっちゃ可愛い。あ、これは、これは多分あれですね、特典かな。これは優札、あきちゃさん、ともちんさん、くらもちさん、あ、これは SKE さんですね、ですねとか言って、賛成かわいい、賛成かわいい買いました。あの岡山で握手会あったので。こんばんは。そう、優札早速始めちゃってる。これゆうこさんでしょ。あ、でゆきりんさんのカチューシャ、おお。で、あ、これまゆさんだけどちょっと引退されてるので、まゆさんあった、でもちょっと引退されてるのでやめときます。こんばんは。あ、ゆいはんさんだ、まばたきしたらみんな、あ、これ前田さん、あ、
梅ちゃんさん、ああって言っちゃう。みおさん、これロドスだ、ロドスのみおさん、ああって言っちゃうんだけど絶対に。あ、あ、かよちゃん、かよちゃんいました。かよちゃん、かよちゃん、サッシーさんもあると思う。あ、なるさん、なるさん、あ、なこさんああしか言ってない。あ、あ、いっぱい、小島さん、小島さんとか、大島涼香さん、佐藤すみれさん、森安まどかさんと、あ、キアちゃんいた。キアちゃんの写真ある。これ嫌ですかね、嫌なのかな、昔の写真とか。ちょっともし嫌だったら申し訳ないんでちょっと隠すとくんですけど、見て、キアちゃんの写真あった。すごい、今一緒に公園出てるの嬉しい。どえりゃ懐かしいもの、これからもっと出てきますよ、懐かしいグッズもっと出てきます。あきちゃさんと西村愛香さん、長尾マリアさん、りょうはさん、あ、大谷さんだ、大谷さんと高柳、あ、みおりんさん、松岡なつみさん、城西圭さん、あ、かわいいさんだ、かわいいさん、コンプしとるやないかーいね、一緒に活動してる先輩いるのも感慨深い、本当に。これめっちゃ大好き。かわいいさんの選挙の写真めっちゃある。じゃーん。めっちゃある。そう。西村愛香さん、かわいいですよね。NMB さん。パルルさんもあると思う。あ、これ、リクアワかな？リクアワのかわいいさん。サイン川栄さん会ったことないんですよ、私。お会いしたことなくて、勝手に好きなんです。勝手に好きだったんですよ。こんばん、オタクのかおちゃん動き早いあ、見て、ハートエレキの握手券出てきたんだけど。あ、もっとゆっくりみたい。わかった、ごめんな、私もせかせかしちゃって。ねえねえ、ハートエレキのもったいな、これ使わなかったのもったいなすぎません？もったいない。ハートエレキと前しか向かねえ出てきた。これはもったいないな。いっぱいあるよね、これ。めっちゃ、ちょっと卒業する前に乗っけようかな、どっかに。好きでした、みたいな。あ、これは前田さんの写真集の特典の写真なので、ちょっと、まあ、みんな見てるかもしれないけど、一応隠しとく。売れば値段ついた。でも自分でね、持っときたいですよね。あ、これはね、あれだね。あれです、店舗生写真みたいな、店舗で買うともらえるみたいな。あ、僕にちょうだい。欲しい。写真っていいよね。ここも店舗特典だね。とか店舗特典系ね、もったいない。お仕事行ってらっしゃい。もっともっとあるよ。ここは SKE さんだ。 SKE さんゾーン。あ、これ前田さん。あ、もう終わるかも。あ、また出てきた、握手券。やば、もったいな。なんで行けなかったんだろう。学校かな。あ、小島子さん多分あると思う、どっかに。なんか持ってた気がするな。でもちょっと数が多すぎて、これお気に入り。これ NMB さんもね、さっき西村愛香さんがいらっしゃったけどね。あ、うざだ、うざ。これ店舗特典だね。うわ、懐かしいな、懐かしい。これ店舗特典。こんにちは。10年寝かせるの？10年寝かせる？結構干してるね。ちゃんと行ってたんだよ。でもなんかこの辺の時にね、多分行けなかったのかな。なんで行ってないのか。私も、待って、タワーありがとう。タワーありがとう。かずみっちさん、馬車タワーありがとう。すごい、初めて見たこんなの。ありがとうございます。かずみっちさんへ。マジでまだまだある。馬車タワー、まだまだありますよ楽しみ。大丈夫かな、こんな感じで引かないでくださいね。どんだけ持ってんねんって思わないでね。かずみっちさん、馬車のタワーありがとう、ありがとうございます。馬車タワーありがとうございます。嬉しいです、ありがとう。ありがばしゃたわ、ありがとう、あ
ありがとうございます。これが以上、 AKB は以上ですね。あとは乃木坂さんのもありますっていう。そう、西野七瀬さんですね、主に七瀬丸さん。こっちも結構いっぱいありますね。めっちゃあるやん。そう、集めてたんで、わ、これは初森ベマーズ、懐かしくないですか。初森ベマーズ見てました。まあこんな感じでいっぱいあって、あ、これとかこれとかいっぱいあります。アスカさんあるかな。でも主にね、七瀬丸さんを集めてたのでないかもしれないんですけど。こんばんは。こっちは AK、 あ、こっちは乃木坂さん。あ、え、これめっちゃな、いっぱいあります。結構いっぱいある。あれ、私もっと持ってなかったっけ、 AKB の生写真。温泉いいね。マイアンさんもあるよ、多分。多分ね、あるけど、基本生写真。これが生写真、多分ね、もっとあるんですよ私。これはまだ一部で本当に青春は AKB だったんで。これ知ってますか皆さん、このグッズ。これ、これ懐かしくないですか。これじゃーん、じゃーん、このこれなんだっけ、なんか忘れたんですけど、このあ、ほら、あ、見て、ラブタンさん、あ、前田さん、はるきゃんさん。これはなんか AKB×BLT ビジュアルブックの生写真です。あ、ここにいっぱい入ってるじゃん。ちょっとここの一瞬ならいいか。じゃん、いっぱいある。あ、これはあれだ、あの、なんだっけ、なんだったっけ、名前よ、名前出てこないけど、これ、これは多分あのなんとかアルバムの生写真。こっちは AK、 あ、見て、ゆきりんさんいらっしゃった。ゆきりんさん、ゆきりんいる、ゆきりんって言っちゃった、やば、今流れでゆきりんって言っちゃった、ごめんなさい。ゆきりんさんいます。ゆきりんさんといっぱいいます、ここ。いや、一瞬そうなんだよね、なんか見せていいのか分かんなくて。そう、いっぱいあります。まゆさん、まゆさんある、 1830m のまゆさんある、ある。お、はるごんさん、あ、あ、え、ゆかるんさんいる、ゆかるんさんいた、見て、ゆかるんさんいる、持ってたんだ私。ゆかるんさんにこれ送ろっかな、ちょっと後で。あ、ジュディさんとイズリナさんもいる。ファンモードになっちゃった。あと先輩が、え、待って、ゆきり、ゆかるんさん2枚目ある。これちょっと出しとこう。2枚目。あ、もぎさんいる、もぎさん見つけた、もぎさん、もぎさんいる、前髪長いもぎさん。あ、サホさんいる、え、サホさんいる、いっぱい、ここ13期さんとか、ゆいりーさんないかな、サホさん見っけた、これも出しとこう。ゆいりーさんいるかな、あ、ののさんいる、ののさん、ここ14期さんいっぱいいる、13期さんとか、あみさんあるかな、あ、みおんさんとまなみさんとまきほさんとりおりんさんいる。そう、ファン目線だと呼び捨てしちゃう。かわいい、懐かしい、あ、ルナッチさんとかヒラリーさんとかいっぱいいらっしゃる。お、いいですね。もうないかな。ここは、あ、あ、これ懐か、あ、ののさんいた。私このさくらさんめっちゃ好きだったんですよね。可愛くないですか。やばい、ごめんなさい、ちょっとコメントを、コメントを見ない、写真ばっか見てた、ごめん。ひらひらひらで、ひらひら。あと可愛いです。あれ、ゆいりーさんのなかったっけな、なんか持ってた気がしたんだけどね、まゆさんと。え、懐かしい、やばい。抜いたのかな。可愛いですね。めっちゃ可愛い、みんなさん。すごいね、なんかこの時から皆さん AKB だったんだって思って、当たり前なんですけど、なんか不思議な感じ、不思議ですね。めっちゃ見るやん。めっちゃ見て、ごめん。あ、1398m、ありがとう。これが写真。すごい、びっくりした。すごいね、すごいね。あとは、なんだろう、
なんかもう何から紹介していいか分かんないんですけど、これ覚えてますか？ドコモと AKB がコラボしてた。私は家族全員 AU だったんですけど、私が携帯を買ってもらえる高校生になるタイミングで AKB がドコモとコラボしてて、こういう袋が欲しいがあまりにもう懇願しまくって、私だけドコモにさせてもらった今でもドコモ、家族全員 AU なのに私だけドコモです。もうめっちゃお願いしたの、お願いお願いだからって言って、私だけドコモな、だからその時からずっともう変えてない、ドコモ。そうやばいよね、なんかどういう状況って感じだよね。あとね、なんかいっぱいあるんですよ本当に。あ、まあこれはよくあるやつね、推し風うちわ。これは推し風うちわチーム B と A のがあって、そう、あ、これは自分のです、自分の16期の、これも自分のです、16期生のやつです。これもある、そう、ソーロングの時、そうそうそう、グループ AKB グループ持ってる、お揃いだね。あと、まあこれはめっちゃ前のなんですけど、あ、え、これなんか懐かしい、コンビニでもらえるやつ。あとこれはなんだなんだ、選抜メンバー組閣祭りのチーム B とチーム A で、これは多分 AKB カレンダーの付録ですかね、多分グッズ紹介断捨離じゃない断捨離じゃない、紹介紹介。あとこれは、これあのパチンコでもらえるやつなんですけど、私当時学生だったんでパチンコ行けないんで、お父さんにお願いしてもらってきてもらいました。これは無料の置いてるやつです、パチンコ、お父さんにお願いしました。そう、チームサプライズです。懐かしい、こんばんは懐かしい、カレンダーあったよね。え、なんかさ、パンツが付録のカレンダーありませんでした？めっちゃ衝撃的だった、これ何に使えばいいんだろうって思う。そう、なんか水玉のパンツがさ付録だったんだよ、なんかのカレンダー。懐かしいよね、これ。これです。あったよね、なんか。なかったっけ、なんか。そう、協力してもらってた。あ、パチめっちゃ負けた。パチンコ負けました?あったよね。でも、ない、それはもうないかも。あとは、これ。これ知ってますか？これシールブック AKB シールブックですよ。なんか衣装を着せてあるんですけど、見て、着せてる、ホームページやってる。え、スロット台を買った、え、パチンコ台自体よ、すごっ、重たそう。あ、もうやってない、最初の本だっけ。そう、着せ替え、あ、見て、ドル開けの衣装発見、カードついてたっけ、これどうだっけ。 AKB のね、衣装が大好きなんで、これ公式です、公式、え、公式だよね、これ公式です、これ多分。私、あ、見て、ゆきりんさんに着せてる、私ゆきりんさんに着せてた、多分公式、公式です。なんか私公式とか非公式知らなかったんですよ、昔中学の時、分かんなくて、後から知ったんですけど、最初知らなくて、非公式のなんかガチャガチャとかやってました、間違えて、知らなかったんですよ非公式ってこと。そう、なんかこれもね、握手会の会場で非公式って知らずに買っちゃったんですよ。前田さんのサインだって言って浮かれて買ったら非公式だったみたいでも大事に取ってる、1000円したからね、1000円したから取ってる。学生の1000円はでかいよ。そうそうそう、そう、会場の外で売ってた、知らなかったんだよ、なんかそういうの分かんなくて買ってたんです。で、これはなんか昔のペンライト、もう光らないですね、電池なくなってる。そうだよね、10年以上前だもんね、これ、このペンライトで。次がこれ、お、え、光った光りました。最近見ない、確かに。そのやつ持ってる、すごい。あ、それの4か、チーム4の黄色、
単色、そう、まだ昔のやつ持ってる。おお、揃いだ。あとこれなんか分からんけど前田さんだから買ったこれ何、未だに何か分かんないんですけど、え、対象年齢15歳以上って結構、私15歳の時に買ったのかな。これ使い方分かんないまま買いました。これ何ですか。なんかまだ開けてないんですよ。これ開けてなくて、何ですかこれ。これ何、でもこれ公式なんですよ。何か分かんないんですけど、もうライトなんだ。来たよ、ありがとう。何これ、分からん。時計、初めて見た。これ公式グッズ、これ何だろうね。何これ、これ何ですかね。ちょっとこれは分からないですね。これは分かりませんここセブンシリーズですね。やばい、もうなんか黄ばんでるんですけど、なんか黄色くなっちゃってる。開けられなくて、開けてないですね。これクリスマス一番くじです。これは非公式じゃない。これはね絶対に公式なの。あ、で見てください、これ。こういうデコってたんですよね、この前田さんとかを。こうやって、これはカード、こういうの懐かしくない、こうやってデコってて。で中にはこれ頑張って集めたんですけど、ウェハースチョコのやつです。普通にガチオタでびっくりした。私めっちゃ好きだったんですよ AKB。 第1弾と第2弾あります。第2弾はこの動くやつで、第1弾はこっちのあの動かないタイプです。そう、これいっぱい持ってた。見て、これチーム B の方が全員映ってるな。そう、こんばんは。やばいよねこれ。もうお小遣いだけじゃ足りなくて、お母さんとかも一緒に集めてくれてました会社の人も、お母さんの会社の人も一緒に集めてくれてた。そうで、こっちがトレカこれジャージカード持ってるんですよね。ジャージカード、え、これさ先輩とかいないかな。さすがにいない。あとね、山内すずらんさんのジャージカード持ってる。メンバーのジャージが切り取られたカード。これあれ、これここにないな。これ漏れたやつか。めっちゃあるよね、やばいよねこれ。でもね、めっちゃ、あ、こっちかな。あ、これだこれだ、こっちだ。協力体制、これさセブンのカード、これも集めてたの。頑張って、こっちがあれフ見て、前田さんだけでこんなに出ちゃった、かぶっちゃった。ガチ勢ですドルだけ。もうこれが私のせい、私の青春。こっちからチーム K、 ダブりまくり。そう、これダブっちゃうんですよ結構。あ、ゆきりんさんゾーンだ。ゆきりんさんゾーン発見。そう、メンバー別で入れてる。ここきたりえさんで、ここともみさんでって言って、メンバー別にやってる。ここは平島夏美さん、みおさんと小バカナさんと、あ、見てほら、スズランさんとサエさんのジャージカード持ってる。家探したらある。ほんと？ジャージカードです。で、これはチョコレートのやつ、 AKB チョコのカード、前田さんが出ました。お、自分も持ってる。お揃いだね。これ多分、じゃあ分かった、こっちは漏れて入んなかった。引かれそうで怖い。大丈夫かな。お料理持ってる。ほんとに？そんなことある？こっちはなんだろう、これなんだ。あ、これ第2弾トレカだトレカ第2弾です。こんぐらいなら大丈夫か。まだ大丈夫や。あ、ゆきりんさんいる。ゆきりんさんいっぱい、ゆきりんさんいっぱいある。ゆきりんさんもめっちゃある。あ、ビックリマン持ってた。ビックリマンの時でも私も AKB も入ってたんですよ。そう、親近感湧いてる。嬉しい。すごいね、なんか皆さんか、これ水着でちょっと恥ずかしいです、見るのが。なんか緊張しちゃうっていうか。そう、りょうかさんとみおんさんのグッズ持って、あ、いいね。私りょうかさんの生誕ティー持ってるよ。なんか AKB ショップに行って、とりあえず何でもいいから
なんか分かんなくて AKB の T シャツが欲しくて適当に手に取ったら涼香さんの生誕 T だったの。そう、すごくない？分かんなくて、でもなんか1枚欲しくて、とりあえず欲しくて、なんか誰のとか分かんなくて取ったの。そしたらそれが涼香さんでした。めっちゃあねえねえ、この衣装私も着てたことある、嬉しい。なんかかわいい、めっちゃ。そう、分かんなくて、その時生誕 T とか知らなくて。そう、あとはね、なんだろう、なんかこんなメモ帳もある。あとね、トレカ AKB 愛、これとかもあります。これワンダのメモ帳これも一通りありますめっちゃ楽しそう、めっちゃあるでしょ、やばいよねこれ。あ、これもあるよ、 AKB48 ぶっちょのメモ帳、未開封です。そう、開けてないんですよね。これは何だろう、セブンイレブンオリジナル付箋、パルルさんとマユイさん、ほぼ袋に入ってる。そう、セットで売ってたよね。そうこれとワンダでしょ。あとはこういうスケジュール帳使ってました、2012から13。これ知ってますか？これメンバー全員の誕生日書いてある、新曲発売とか書いてある。これはなんか自分で買ったグッズをメモってて、なんか大オフィシャルスティックライトチーム A 購入場所握手会会場いちいちメモってんのめっちゃおもろい。 Give me 5ファイルチーム A 推しリストバンド各ページがあったんですよね。でこの時のメンバーさんとか全員載ってて、これすごいですよね。このあ、ユイリーさんとかいるかも。あ、ユイリーさんいる、ここにいるぞ。あれどこだ、あいた、14歳って書いてる。その時なんか書いてないんですね、多分。あんまもったいなくて書けなかったのかな。これ新曲発売とかしか書いてないね、ちゃんと自分で書いてないですね。これなんか、これ確かカバーも何枚かついてて、で自分で好きなカバーを選べたんですよ、これ。そうと、ちょっとなんだこれ、なんだろう、あ、これドコモさんの AKB シールだ。 AKB シール、好きになったきっかけは、あのキュートを見て前田さんに惚れましたこんばんは、なんだこの可愛い子はって思って惚れたんですよ。なんかめっちゃあるんですけど、あ、これは多分0048の漫画についてたしおりかな、チーム B 0048、0048違うな、なんだっけ、49か、49だっけ、なんだっけ、なんか漫画あったじゃないですか。それです、それについてたやつです。あとは本当に引かないでほしいんですけども、これもう箱ごと買いましたねあの好きすぎて箱ごと買っちゃったんですよ。はい、大人買いですね。はい大人がいい子供だけど夫引くって書かれちゃったんだけど引かないで、これまだ序盤だよ、これまだ序盤で、このなんか謎の可愛い豚さんの、可愛い豚さんはですね、これは何かというとですね、ゴミですプッチョのゴミですね。あの基本人の顔が写ってるのは捨てられないので、全部、これは NMB 劇場に行った時のアメちゃんのゴミです。これは AKB ゴーフレットのゴミです。ん
で、あの捨てられないんですよ。これは昔ナンバーカフェでもらったおしぼり、もうカラッカラです。約7年前ですもうカラッカラに乾いてるんですけど捨てられません。保存してるぞ。でこれがさっき言ってたウェハースのゴミ、これもなんかなぜかファイルに入れて取ってるんですよ。これ絶対いらないですよね。これさすがに全部取ってます。なんか捨てられなくて AKB が写ってるので、そうこれ全部あります。財産、そうそう、ナンバの AKB カフェ、ちゃんと洗ってるよ。これ第2弾のウェハース、ちゃんと洗ってます。これもトレカの袋、そう全部同じなんで、これ1個でいいですよね、取っとくので。ここにこのカバンはこのカバンもね結構あれなんですよ。なんかグッズ、これドレチョコ、本命はドレチョコって懐かしくないですか。これこれと、やばい、でこれこれなんかこれは違う、これはクリスマスプレゼントで大人買いさせてもらった。どれか大人買いし始めた。これはクリスマスプレゼントだから。でこれは AKB トランプです。 AKB トランプです。懐かしいよね、すごいすごい好きだったんですよ。私結構好きだった自信あるんですよ。結構あんまり言ってないんですけど結構 AKB 好きなんですよあんまり言ってないですけど実は結構好きだったんですよ、だいぶ一つ一つ覚えてるのすごい、やった私こういう記憶力がねあって結構好きですよ。こんばんは。あ、知ってる幸せそう、そう幸せですね。あとこれはなんか自分で作ったカードです。前田さんの、これはネギちゃん、これはラブタンさんです。ラブタンさん、これは川栄さんもうこういうの大好きでめっちゃ作ってたんですよ。そうこれはまゆさんだけどちょっと引退されてるので、そう皇室カードっていうの作ってて、なんかグッズめっちゃあるんですよね。どうしようこれ、グッズありすぎて何からやればいいかわからない。どれを紹介しよう、あこれもあるわ、これもありました、プッチョのゴミあユキリンさんだ、ちょうどプッチョ、あとは本当にめっちゃあって、何がいいですかね、逆に逆にとは、あとなんかこういうのもありますよ、この水着サプライズの下敷きと、あとはノート、これは公式ですね。こうそうゴミだよ、食べ終わったやつだもん、そう食べ終わったこれはグリーンアリーナ広島の参加メンバーをまとめたノートです今日 AKB 全握手会 in 広島があった、一人だったから寂しかったと書いてあります。何レーンが誰誰みたいな書いてるのめっちゃ面白い、そう参加メンバーとかまとめてましたねこれ1ページで終わっとるやないかーいそうなんか変な趣味があってこうやって書いて、でこれちょっと非公式ノートなんであんま見せられないんですけど、これはなんかチーム全員のプロフィールをまとめてたんですよ。でここに顔写真を印刷して貼ろうとしてたんですけど、そこまでやってなくて、こうやってなんか待って所属事務所とニックネームと身長と出身地と何期生かをまとめてました。じゃあ当時のこれあ終わってる、やばいゆいはんさんで終わってる、続けろ、私は続かないんですねそう事務所まで覚えてた私、そうサインまで暗記してました、メンバー全員のサインを暗記しててもう忘れちゃったんですけど、あとなんだろうね、これはなんだろう、なんかすっごいこんなの出てきたけどこれなんだ、あーなるほどポスターですねこれ
あ、懐かしい、これ選挙ポスターのなんかめっちゃあるけど、あ、これ推し認定書、推し認定書全員分、なんかわかんないですけど、なんですかねこれ。でこっちが、これ全部クリアファイルです愛が止まらん。そう、これは16期のファイルなんだけど、 AKB のファイル、これは全部 AKB のファイルです。これ川栄さんのファイルで、さえさんと、これはあれです、店舗特典のこの時のアルバム、公演曲のアルバムあったじゃないですか、2013年の1月ぐらいに発売したやつ、それのフロケで、こっちは全部チーム B の、いつのチーム、 AKB がいっぱい、サマーツアー2011のファイルと、サウンズグッド、これはトライ式高等学院だっけ、家庭教師のトライかのファイル、これ友達がトライに行ってたんでもらいました。あとこれカレンダー、カレンダー、これはち、あ、これ片山部長、片山部長のファイル、あ、これはプッチョのファイル、全種類、これもプッチョの種類、全種類、全種類、これは間違えて買った非公式、これこっちが全部カレンダー、これはなんか AKB みたいだなって思って買ったよくわからないファイルだけど、これ絶対 AKB ですよね、でも非公式なのかな、わかんないけど、当時使ってました、学校で。すごいなんか AKB っぽくないですかこれ、48って書いてるしAKB じゃないのかなみたいな感じで、やばい、部屋が散らかってきた、どうしようこれ。もうない、あ、これはトランプ、トランプあったから全部ここにしまったんですよ、一発で見たくて、トランプとして使うんじゃなくて一発で見たかったんでここに全部入れましたあとはこれは AKB カフェで買えるやつです、なんかこういうのあるじゃないですか、おっきい、おっきい生写真、これは何だろう、もう何が何かわからない、はいはいはい、これアパマンショップのチラシ尊敬します、本当、これはドコモのチラシ、チラシシリーズだ、これ集めてたチラシが全部入っ、あ、これ見て、ナナさんとマコさんをなんかツタヤで見つけたのでもらってきたやつです、これ昔ですよね結構。これは AKB 年賀状のファイル、チラシ、これも年賀状のチラシ、年賀状、年賀状、クリスマス、 AKB クリスマス、クリスマス、またあ、パチンコ AKB のチラシ、なんだろうこれ、なんだろう、なんか分からんけどもらったチラシ、これどこもだっけ、川栄さんに出そうと思って出せなかったファンレターの絵りっちゃん大好きって書いてるこんばんは、ハッセとワステン、いや頑張ってファンレター書いたんですけど勇気出せなくて出せなかったんでここにしまってます。そうだから私ハッセとワステできた時めっちゃ嬉しかったんですよ、別に私あの何でる、何だろう、スタッフさんとかに川栄さんが好きとか言ったことなくて普通に好きだったんですけど、なぜかハステとワステに選ばれてて、で 言ったんです、え嬉しいです、なんでだろう、なんで選ばれたんだろうって言ったら、あ多分別の意味で選ばれてるよって言われて別の意味で選ばれました。そう、川栄さんが好きだからとかじゃなくて、あのハステとワステの本当の意味です。あ、これ見て、さやちゃんいる、あ、これは、あ、これは、あ、見て乃木坂さんのあったから、
バレンタインの乃木坂さんの、これめっちゃ前ですよね多分なんか。とりあえずチラシはもらおうみたいなあれなんで。あ、プッチュポスター、君は集められるかな、これ2010、応募しようかと思ったんですけど2012年まででした過ぎてる、めちゃくちゃ過ぎてる。あとはフレッシャーズ春山 ×AKB、 なんかちょっとでも AKB がいると切り取ってたんですよ。これもチラシの一部なんですけど、なんか切り取ってます。やばいよね、めっちゃこんな感じでなんかめっちゃ集めてたんですよ。あ、ここは自分のだね。あ、クリスマスキャンペーン、あとドコモの袋、以上。これがあれ、なんかなんだっけこれ、あ、 AKB 新聞もある。それでもね今ないな、別に保管してますやりすぎ、やばい。好きだったんですよね。こっちは、これは知らずに集めた非公式グッズなんで、ちょっとあんまり紹介できないですね。非公式って知らなかったんで許してください。これは非公式ですスタッフさんになった方がいいと思う。本当ですか？スタッフさんになれるかな。なれないですよ、だって近くで見ててすごい大変そうですもん。スタッフさんとかめっちゃ、私にはできない。だってさ、レッスン中にさ、何分何秒、あ、大サビから曲かけてくださいって言われても、大サビ、どうやったら大サビから曲かけれるのか分かんないパソコンいられない。あ、こっちもダメだ。これ非公式の山だ。そうだろうなだろうなでしょ。で、あとはね、本当にいっぱいあるんですけど、こんなもんかな。まだあるんですけどね、ここに川栄さんの巾着とこれカッピカピの AKB カフェのあれと、そうそうそう、非公式買っちゃってる知らずに。あ、これ行けなかった川栄さんの握手券、前田さん、頑張ち川栄さんあ、鳴らない。ともみさん、リストバンド、これは当選したまゆさんの生徒手帳、ボールペン、タイマー、なんか分からんけどいっぱいのグッズ。なんだこれ、何が入ってるんだろう。なんかファイルいっぱいある。あ、ワンダのカンカン、ワンダのカンカン、お、大声のあれすごすぎて引くやばいやばい、引かれてる引かれてる、引かないで。え、これかわいい CD ストラップ、ポニッシュ。え、これ今でも使えそうじゃん。これ持っとこう今でも使えそうだ。まあとにかくね、ちょっと私の周りすごい大変なことになってるんですけど、コメント止まってきた。やばい、ごめんね、引いてるね。これ渡せばよかった。あとは、あの、まだあるんですよ。でももうこれ以上見せると引かれちゃいそうなんですよね、さすがに。もうなんか、ちなみに自分のもあります、これなんだこれ、なんかよっ、こういうのあった。これは自分の、やばいやばい、なんか出てきた、またあ、これ非公式だ知らずに買った非公式グッズ出てきた。やばいやばい、一回閉じます。
一瞬見せると、あとどのくらい、あとね、でもまだあるんですよね、まだあるんですけど、どうしよう、これもキリがないと言いますか、知らなかったんですよ非公式って、本当にキリがなくて、もうなんかあの、このこれ有名なタオルとかいっぱいあるし、あと押しタオルとかもあるし、なんかめっちゃある、なんかありすぎてごめんあ、ティファニーの箱じゃないですよ、普通の箱、そういっぱいあるんですけど、もうなんか黄ばんでますね、この辺色がなんかもう茶、なんか黄色くなってる、そうそうなんで、サイン入りとかはないですね、あんまりサインとか、そう一番のお気に入り、え、一番のお気に入りなんだろう、え、選べない非公式も歴史の一部、確かに卒業したらまた集める、えー、わかんない、集めるかな、でもファンでいます、ファン、ファンです、なんだろうね、一番のところも選べないな、ね、あ、お昼の番組でお見かけ、前田さんね、出てるよね、メルカリで買ってない、メルカリやったことないんだよね、そう選べないって、ほん、そう本当に選べない、全部お気に入りだったから、でもやっぱり頑張って集めた、選べないけど頑張って集めた、あのウェハースのカードとかママ写真とかは結構あの好きです、ガチファンからアイドルになったの感動しちゃう、え、そう私だからなんか受けるときにメンバー全員のことを知ってたので名前とか覚えてたんですよ、だからなんか、え、全部名前知ってる人が入っていいのかなって思ってたなんかファンでも入っていいのかなって思ってたんですよ、でも よかったみたい、そう劇場立てた時たまらんかった、うん、びっくりしたか、衣装着れた時がびっくりしかった、なんかさ好きだからスタッフさんとかも知ってたんですよ、それこそしのぶさんとか他にもいろいろスタッフさんも知ってたから、スタッフさんオーディションでスタッフさんがいただけで、あの人って丸々さんじゃんとか思ってた、スタッフさんにも興奮してた、そうかおりちゃんグッズずっと大切にして、嬉しい、ありがとう、そう富士さんも知ってた、そうやばいぐらい、そう やばいぐらい好きでしたな、これもなんかやばい、これ昔のすぎて、でも押し、あ、これもあるよ、これなんかこれ押しタオル、これは AKB が東京ドームに立った時のグッズなんですけど、みんなの直筆が書いてて、これ今のメンバーさん、それこそこれユイリーさんとかのあるのか、ある形、どこにあるか、ないか、あれあるよね、ないかな、ないないか、もう可愛いなこれ、やばいやばい、見入ってた、ごめん見入ってた、ごめんとか言って、あ、家にある、ほんと見入っててごめん、めっちゃ見入ってたとか、こんばんは、メンバーさんにガチファンってバレてるどうなん、え、私でもあんまり話したことないかも、どう、そうなの、どうだろう、めっちゃ好きだったけど、なんかそういうの言っていいのか分かんない、言っていいっていうかなんか恥ずかしくて、あんまりファンでしたとか言ってないですね、そう見入ってていい、ほんと自分のグッズできた時ね、めっちゃびっくりした、そのグッズが入ってたさ、こういうさ袋、こういう袋も捨てられなくて取ってました、そういや東京ドームとか行ったことない、私東京に行ったことなかったんで一切行ってませんね、そう行けてない切り抜き案件や
好きな衣装はありすぎますね。なんかあ結構何個かあって、で私が好きだった衣装で着てないのは桜の花びらたちのあのなんだっけあの衣装わかる、なんか紺のワンピースになんか白のワンピースに紺色のボレロ、短い丈のボレロみたいなのを着てる衣装があって、めっちゃ初期のあれがめっちゃ好きなんですけど一回も着れなかったですね。そう着てるのもあんま見たこと、昔のだからもうないのかな、わかんないけど、それめっちゃ好きだった。やばい、めっちゃ大量に出しちゃった。自分のグッズねもらえた時もあったけど、毎回毎回もらえるわけじゃないかな。そう、なんかありえないくらいグッズ出しちゃった。そう重力シンパシーね着たことある気がする、なんかで。そうしのぶさん、いやでももし着れたとしてもあの衣装は中学生とかだから可愛いんですよ。この年で着てもなんか可愛くないと思います。本当にあれはもうあの中学生の前田さんがすごい可愛くて似合ってたんですよ。なんかあの年代ならではの似合うって感じ。私着ても多分変です衣装は可愛いけど。こんばんは。あ確かに SKE さんの研究生着てたかも。そうそうあれめっちゃ好き。こんばんは。まあこんな感じでちょっとすっごいめっちゃ紹介しちゃったんですけど、とにかくめっちゃなんかこんなのもあります。これなんだろうね、プッチョ買ったやつ。見てくれてありがとう。そう前田さんの衣装も着たことがあってめっちゃ嬉しかったです。それこそ今も着ててアイドルなんて呼ばないでよ、前田さんの衣装なんですよ。めっちゃすごいですよね、嬉しい、めっちゃ嬉しい。片付けやばいですよね、これ記念に写真撮ろっかな、並べてやばいかな写真撮ろう。当事者でも知らないやつがありそうだけど全部並べよっかな。捨てるわけじゃないけど撮っとくけど並べよっか、どんぐらいあるか。遊びに来てありがとう。こんばんは。ちょっと並べてみる。え現役で一番、そんなことないと思うけどね。でもグッズ数だったら割と上の方かな、わかんない、みんなもこんなんだったらわかんないけど。あ飾ってたよ、当時は部屋にめっちゃ飾ってました。今は飾ってないんですけど。こんばんは。非公式ってどうやって判別するの、なんかねもう分かるようになってくる、今まで分かんなかったけど分かるようになってくる。そう分かるようになってきますね。こんばんは、いっぱいあります。僕より待ってる、本当レベチやばい。じゃあそろそろランキングしようかな。見てたらかおりちゃんのグッズが、嬉しい資格取れそう。私今はあんま詳しくなくなっちゃったけど、当時は結構 AKB に詳しかった。 AKB 法廷と公式標本とか持ってました。あとなんだっけ48なんとかなんだ、あークリスマス公演懐かしい。そう分かるようになる、区別がつくようになる。あこれ違うなって思っちゃうんだよね。こんな量見れないから楽しい、ほんと。ではランキングをしていきたいと思います。よし、また紹介しますねとか言ったけどこれが最後の紹介かな多分、 AKB グッズ紹介は見たことあった方いたらごめんね、何年か前にやったことあるからさ、見たことあったらごめんだけどあ最後って何、あのグッズ紹介が多分最後か。写真撮りますね記念にではランキングをしていきたいと思います。イエーイ、初めて見た、よかった。そんなこと言わんで、ごめんごめんごめん何度見ても楽しいからありがとう。
それではいきます。あれなんだこれ、なんかでかいぞ。え、なんか背景違いますね、いつもと。ん、今気づいたんだけど、え、なにこれ、ベルサイユのバラみたい。ベルサイユのバラですね。変わったな、なにこれ、なんのやつ、なんの柄、なんでこの、なんでこれ、なんで、あ、シンデレラか、シンデレラのバラ。11月だからか。11月ってシンデレラだっけ、あれ、なん、うん、わかんないけど、おしゃれだね、めっちゃ。あ、シンデレラ宮殿？あ、そうなんだ。カンブリア宮殿？え？カンブリア宮殿？スウェーデン？え？ボケちゃった。では、行きたいと思います。第13位は、ピーちゃんさんです。ありがとうございます。大喜利スタート。12位は、リカさんです。ありがとうございます。11位は大地さんです。ありがとうございます。10位はハギーアットマーク江戸の人さんです。ありがとうございます。9位はトラサポさんです。ありがとうございます。8位はウダさんです。ありがとうございます。7位はアリラッチャンさんです。ありがとうございます。6位はミケネコアットマークユタンポさんです。ありがとうございます。5位はハナちゃんさんです。ありがとうございます。4位は J さんです。ありがとうございます。3位はクマニコマニアの G アットマーク応援団さんです。ありがとうございます。2位はユーマ、香りはみんなにとってのシンデレラさんです。ありがとうございます。そして1位はカズミッチさんです。ありがとうございます。以上が今日の1位から13位の皆様のご紹介でした。ありがとうございます。次はギフトくださった方のお名前をお呼びしたいと思います。できる限りまた見に来る。ありがとう、嬉しい嬉しい。引かないでね、グッズなんかちょっと香里ちゃんやばい子かもって思わないでね。当時真剣に集めてたの、真剣に集めてたんです。では行きたいと思います。ゆうま、香りはみんなにとってのシンデレラですさん、トラサポさん、新居親父さん、日高浩二さん、元祖ユーティアットマーク、花の昭和生まれさん、しのぶなおちさん、伊藤さん、りかさん、ゆきかなさん、こみさん、かずみっちさん、しわいアットマーク、香港さん、うらさん、かずみっちさん、クロドイコールドシルフルさん、けんちゃんやでさん、うらさんさん、ともさん、しょうちゃんさん、マーボーさん、こまねこマニアの G アットマーク、応援団さん、J さん、ひろうちろくさん、かずみちさん、みけなかとまけたんぽさん、アディラッチャンさん、こみさん、みずろくばんさん、マーボーさん、はなちゃんさん、ぴーちゃんさん、すいえいしあわずふろまさひかわいん北海道さん、ふみわさん、くりんぴーさん、しのぶなうちさん、パーフォリンさん、ライダーさん、りかさん、よのたけしあとまかわりちゃんほんとかわいいなさん、みーちゃんあとまくつむじさん、しんきおやじさん、こみさん、メロディーさん、ともさん、ふみおさん、マーボーさん、ゆるりさん、だいちさん、おっちーかおりちゃん大好きさん、かずなりさん、ゆるりさん、とらさぽさん、マーボーさん、たーさんさん、だいちさん、あでだっちゃんさん、ふみおさん、マーボーさん、だいちさん、しょうちゃんさん、がっちさん、はぎやっとまくえずの人さん、ライラーさん、うっちさん、さやりんまるさん、博多おしさん、ひらもんちゃん、とんばさん、うっちさん、ふみおさん、なにゃかみおし、15日、僕たい当選さん、シワイ、香港さん、マイスキーさん、ヨシノリ、スズキさん、アッキー、セブンさん、ウィズ6番さん、トトさん、マーボーさん、マークンさん、スーパーのぞみ2号さん、リナさん、クロロイコールドシルフルさん、パンダマルアットマーク、チーム4さん、トモさん、カワシューさん、ナンタさん、パンチョさん、キムリーさん、サヤリンマルさん、トキオさん、フミオさん、地球防衛組さん、メガネさん、ユキカナさん、ヨックン、カッコ、タカノッチさん、アツシアットマーク、ズンカオシ、グッズ紹介、毎回楽しいよさん、タカさん、ひろゆきさん、元祖ユーティアットマーク、花の昭和生まれさん、元祖ユー、あ、間違えた。明日はベートーベン交響曲第5番4楽章の立花先生さん、ひらもんさん、月曜の豚さん、翼はなっちゃらさん、あずまさん、新居おやじさん、ダライヤさん、まこさん、うらかんさん、はなちゃんさんです。ギフト。めっちゃ鼻ずるずる、ごめん。ギフト。
ありがとうございます。イエーイ、ありがとう。そして今日はカズミッチさん、バッシャタワーありがとうございました。嬉しかったです。ありがとう。いちいち鼻ずるずる、そうなんかめっちゃ髪傷んで見えますね。なんでこんな光って見えるんだろう。照明の都合かな。ちょっとこれ送ろうかな。ちょっと昔の写真嫌だったら悪いから隠すけど、サホさんのやつ出てきたのとゆかるんさんこれ送ってみようかな。ありましたって言って昔のものいっぱい出したからかも。確かにそうかもしれない。いや、わかんない。昔の自分が嫌とかだったらちょっと悪いじゃないですか。いや、わかんないけど、だからちょっと隠しちゃった。最初に見せたけど、あれ香りしのショールーム最高っすな。ありがとう、嬉しいちょっと隠した。ありましたーでよでは今日は、あ、私の昔の生写真ありますけど、ちょっとここにないんですよ。ありますよ、一応何個かも初期の方のだったらあります。私は結構何でも見せるの平気昔、むしろ昔の方が可愛い説そんなことない、ごめんなさい一人で突っ込んですいませんそれでは皆さん、一番最初の生写真持ってる。ちょっと探しとく、多分あるよ絶対ということで、今日は惹かれたかもしれませんがグッズを紹介しました。また明日も見てくれると嬉しいです。そう、歯並び悪い時、矯正する前だからまだ歯並びガタガタ刃ある、刃。皆さん金曜日もお疲れ様でした。土曜日も頑張ってください。応援してます。では今日もメール読んでくださったり、応援してくださったり、ショールーム見てくださったり、ありがとうございました。それではおやすみなさい。明日も見てください。バイバーイ。何とバイバイしよう最後。あ、じゃあこれにしよう。バイバーイいつかのチーム A さん、ミョウさんとかいる。あ、占い忘れてた。じゃあミョウ、猫です。猫、ラッキー動物は猫だよ。猫って10回唱えてください。にゃーお貴重な配信、全然貴重じゃないよ。ありがとう、そんな風に言ってくれて。じゃあ最後にともみさんを押します。あー、ならない。もうダメなのかな。さすがに2011年のはさすがにきつい。ならないよね、そりゃ。チューチューチュー。それではおやすみなさい。ありがとうございました。バイバーイ。バイバーイ。夜勤などある方頑張ってください。バイバーイ。もう時差ないかな。ちょっと時差あるか見るね。時差はないです。バイバーイ。バイバーイ。バイバーイ。